よっしゃとー、はい、よっこらでハッピーセット金沢東トイラグ、時刻は2時15分でね。よっしゃとー、サウナボトル2370円、いくねー。7月17日は水曜日、若菜の東というわけでね。さて本日は、はい、皆様もご存知の彼に会いに行きますよ。うちのチャンネルは登場2回目かな。まあ結構ね、ライブ生放送の方のコメントはね、結構昔よく来てくれててね、今でもまあちょいちょい来てくれるけど、結構ね、ご存知の方も多いんじゃないでしょうか。まあツイッターやね、ツイッターの方ではかなり露出高めなんで、まあその彼にね、思います。はい、そんなわけでね、 YouTube ご覧の皆さん、よろしくどうぞ。発生でってことでね、はい、だるま街道8号線移動っていうとこまで行ってないんだな、これ。ちょっと前ですね、金沢東降りてだるま街道8号線マモですね。あ、これ8号か、だるま街道乗っかってますね。よいしょはい、東北道じゃない、ごめんなさい、もとい、北陸道、平行移動でね。よいしょ、あ、ここはあかん、よいしょ。あると思ったけど、あれはエニックスフリートやな。電話喋ってたんですけどね、ちょっとね、もうちょい欠かすだけ、さっき寝といてやいうことでね、はいはい、後で起こしますし言うてね。さてもう間も着ですけども、どこ止めとんかな、車止めれんのかな、それだけが問題です言うてな。変わらへん信号なんや。おまかじっぱーい、どうか。
よいしょ、あ、開いとんね、駐車スペース開いとんね、よかったよかった、よいしょよいしょ、おい、もうこの段差どうにか頼む、よいしょ、どこ止めとんや、よいしょ、どこに止めとるんや、おらんやないかーい、言うて、あ、ほんまにおらへんやん、どこ行ったやん、どこ止めたん、あいつ、え、おらんやん、せや、おらんやん、なんでどっか行った、なんで？おらんやん、マジで、せやん、何があった、あれ、ギガやんな、いすずのギガやんな、どこ行ったん、おらんやん、よいしょ、はい、これもう忍たまラーメンおごり決定やな、あー、ほんまにトラステにおる言うたんやけどね、やっぱ宇佐美なんかシャワー一緒に宇佐美行きますわ言うて、宇佐美来たわ言うて、宇佐美てお前、宇佐美てトラックステーション利用したってよ、そういうことしてるからトラックステーションが収益見合わずに言うて閉鎖されるんやで、トラックステーションにおったのにわざわざ宇佐美行くってすごいな、それもおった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 、ラニーおるやん、お、シャーシライトじゃね、燃料タンク光らしてるし、めちゃめちゃ大花束、あ、ステンレスタンクやんか、わりかしええやん、満タンで、ほんでゴミ取ってほしいね、ちょ待ってよ、よいしょ、ゴミはこの世の中と、これ、はい、はい、満タンで、
ジェット。ラニーバックしてるやん、どこ行くんやん。どこへ行こうというのだね。スワップボディがあるとんや。そんなとこ止められへんや。どうすんの。そんなとこ止められへんで。そこ？そこ止めようか。そこ止めんのだいぶ難儀すっけどな。から取らせていこうか。もうもうちょっとシャワーだけ。ああそうな、あそうなるほどなるほど。ほら止めるわ。ん、あいやいや、ここ止めるわ。ほな、うん、よいしょ。はい、すごいすごい。何が来たね。あ、来たんすか。おう、おなんじゃろ。動画で言うと撮らんで、撮らんで、撮らんで、その1年ぶりの撮らんで。1年ぶりや、太りすぎやろ。いやいやいや、やばない。一緒っすね。だいぶ儲かってんな。よかったな。やばいやん。よかったな。よっすよ。え、よっすよ。ええやろ。いや、生で見た方がよっすよ。え、生で見た方がよっすよ。そやろ。でこのパターンと違うて好きなやつに変えたるわ。前連動やんか。これや。これやろ。あ、やっぱこのパターンやろ。はい。あ、これ。僕のアカンぞ。僕の。溜まっていくようにしてあるわ。これがいいだろ。もうこれが一番好きなパターンやろ。え、僕溜まっていくやつの方がいいですよ。溜まっていくやつ。はい、ああ。確かな。やば。そらせやろ。車も女の子も中身やろ。いやー全然ちゃう。何が。これやろ。大道の自販機な。大道の自販機な。これ夜中誰も買うてへん時のこうキラキラな。この1234でこう溜まっていく感じな。たまらん。たまらんっすね。やったって。欲しい。いや、つけたんや。僕も映したんや。いや、つけたんや。あ、だから僕映さんで。何やそれ。つけたんやん、これ。やったって。ニフェモン、僕から見たら2万円つけてる。あれ、何なの、見たのランプ、あれ。昔の。何や、昔の。駐車の車に来てる。
そういうのと全然違う。実際見るとやっぱ全然違う。生の方がいいです。それはな、ビールも生やろ、チンコも生やろ。じゃあ上がる、え、上がるやつ、上がるの、上がるの、はい言うてたよ、はい、はい言うてたよ、カットせなあかん、カットせなあかんの、いや、いいな。はい、じゃあ港町クロート丸くん、どうもお久しぶりですということで。お久しぶりです。はい、とんかつ秋以来やね。はい、じゃあ本日はもう乗り納めの愛車紹介ということで。乗り納めちょっと公開いつになるか分かんないですけど、ちょっと先取りになるかもしれないですけど、ちょっと独占映像ということで本日はね、はい、じゃあこの港町クロート丸のこだわりのポイント教えてください。こだわりのポイントですか。うん、まあ、全体的な紹介をまずお願いします。全体的な紹介、うん、わー、なんでしょう、内装ですかね。内装、はい、内装な、やっぱトラックは内装やね。はい、うん、それは間違いないわ。ちょっと外だけの見栄えですけど、外からいや十分やろ、中に来たらちょっとあれです。ちょっと中の紹介を。じゃあ、中はちょっと汚いんだ。汚いの。汚いんだ。いや、そらええやろ。ちょっと待って、これ何、これこれ何、これ、あ、魚。魚って何。魚やったことないや、何言うてんの。食べる方やろ。食べる専門。これ丸い紹介ちゃうやん。縁のゴムだけグレーに変えて丸い紹介っぽくするっていうさらなる詐欺を働く。いや、この丸い紹介っぽいミラーはやっぱ定番やけど、縁をグレーに変えたらもうパクリやから。いやたまたますね。いやこれグレーのゴムだけ別売やからね。元からグレーちゃうから。よくご存知で、丸い紹介風にしたい人だけここをグレーに変えるっていう、こうまんまと手の内にはまっとるね。その通りです。うん、なんでポジションこれあれ変えへんの。はい、なんでポジションこれ変えへんの。これ黄色いやないと。はい、レール入りにしたへんの。あえてのカバー。あえて全部。これ何、これステップの下、ここカバーないの。助手席と移動のこれ何、ここ。ちょっと外れましたね。外れた？ほら、高いや、恥ずかしいっすわ。いやもう車内紹介やから。いや恥ずかしいっすわ、もう。なんか、あ、ほら車検証と免許証出して。いやあ、ちょっとこれお前さん中見してもらうよこれ。ちょっと恥ずかしいんで。あ、これね、大花束のこれダッシュボード、これ違法やねこれ。これダメね、これ大麻取締法違反やねこれ。大花束、これ合法の花じゃないでしょこれ。そう、ハンドルカバーもちょっとやめてね。これハンドルカバー、これちょっとあのパケが破れとるねこれ。ちょっと長谷さんのちょっと、え、いうことを、あのキルトのこうなってます、ね、ターンのキルトのやつにせなあかんって言うとるよね。そうですね、それをちょっと、うん、聞かずに買うとこうなってもたんぞ。このラッパのスイッチのこの紐もちょっと違うやつやねこれ。そうですね、ちょっと、うん、ダメやね。このシフトノブもなんかこう水中からのなんか青いやつ、これあのトラックアート歌丸のやつちゃうの。それ前からずっと、はあ、あの何、大量何あれ、あの T シャツ何あれ、あれ白金のそうですね、公式、はあ、で何あのカミオンのおまけのタペストリー何あれ。あれは前の4トンからずっと使って、あのシャンデリア本物。いや、偽物だ。ゴールドキングっぽいやつ。風ですね。だからビーズはそれっぽいけど、なんかサイズがもう1段足りんよな。普通3段やもんな。そうですね。出たらもう、アンダーミラーと一緒の偽物な感じですね。へぇー。もうあの冷蔵庫、ボッツさんにあげた方がええで、蓋。いや、僕のもちょっと壊れてるんで。蓋取れてはるから。いや、僕のも壊れてるんで、ちょっと申し訳ないですけど。そうなん？へぇー。いやこれ何これ、はい、これ何これ、なんかわからないですよ、脱出装置みたいな。何やそれ、脱出装置、ボインって飛んでいこう。脱出装置じゃないこれ。ドリンクホルダー、こんなとこつけてるやん。それ前の人につけてる。ああ。
なるほどな。駿河船団。ちょっと待ってこれ、室内灯もなんかオレンジに変えてるやん。ちょっとシャンデリア風。シャンデリア、リンゴシャンデリアついてるやろなみたいな。そうそうそう。はあ。これは斬新やわ。遠くから見たら、うん、あ、僕ら見ると遠く。なるほどな、そういうことな。あ、なるほどなるほど。あ、ほんまやわ。天井がなんかシャンデリアついてるような色合いになんな。あ、シャンデリアつけるお金ない人の小技や。あー、あ、そうか、いすず社の特権な。普通のやつはもう蛍光灯やもんな。いすず社乗ってる人はもうあそこオレンジの球に変えてシャンデリアっぽくすると。なるほどな。はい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 。花瓶の、花瓶お願いします。花瓶ね、はい、花瓶はい、近く花瓶いうやつやね。近くで花瓶取っとくよ。はい、近く花瓶。この花瓶を光らすのはもう僕ね、あの誰もやってないから。これはあ、花はより多く入れとかない。しかもチューリップじゃん。すごいなこれ。しおれてるんだ。これすごいなこれ。しおれてる。チューリップもなかなか斬新やな。へえ。この花瓶光らすのはね、これまだやってる人いいひんからね、これ。はい、あの見たことない。実用新案申請中やから。そう。ああ。ここメッキ欲しいな。コーナー。でもあるとやっぱちょっと。会社のカーリング、このデザインが大事。ここもあえて黒やのに白くしてるからな。ここが黒かったらええのに、ここを白くしなあかんから、ここはなんか何にもないようになってしまって、こうなんかマークつけたくなるよな。このオンチャンプレート貼ったってちょっともったいない。もったいない。魚つけとこ。魚ここにつけとこ。ああ、魚、これ魚ちゃうのに魚っていうのがこれあかんで。魚大好きなの。魚食べる方。魚積んでんのに魚って、これ詐欺やん。もうこの鈴木工芸とかさ、安曇野急行とかさ、このステッカーボロボロになるまでここに置くの何？このステッカーカピカピになる前なんでここに置いてるの？この三河文豪の人にもらったプレートは？いや、それ鈴木工芸の方。あ、こっちな、こっちもあったな。あー、なるほどなるほど。あれ、なんで知ってるんですか、しかも。え、なんでも知ってるわ、サドンナ。なんでも知ってるわ、サドンナも。え、ほら、もうなんでも知ってるよ。もうこの丸い紹介風のミラーも丸い紹介じゃないグレーのゴムに変えてるだけやっていうのも全部知ってる。あー、ここは秘密で。もう全部知ってるわ。もうこのフルボッキのアンテナは何これ。これはちょっと魔法の電波が同軸細ない。これも小田原無線で。そうですね。はいはいはい。もう小田原無線に行きたくてな、地元の有楽町を使ったってよ。でもアンテナは有楽町で。あ、有楽町のアンテナな。へえ。これナットキャップリア用やん。飛び出すぎやん。共通。いや、フロントはフロントよって、もうちょい短いやつで。共通ってそんなんある？足かけるんちゃうで、それ。足かけてもカポッて抜けて、痛ーなるパターン。星マーカーはちゃんとこのね、5点ネジのやつにセンターがあるからね。1本ネジのやつやと、ハブ締めれへんくなるからね。これはもう、ここはもう星マーカー好きな人常識やから。絶対このネジが出てる方買わなあかん。そうそうそう。レアタンクですよ、これ塗っちゃってるんですよ、これ。ああ、ねえ、ねえ、そういう仕様じゃないですかね。これ輪止めのさ、このロープすごない？これも漁船のさ、漁船のなんか網の仕掛けのさ、捨てるやつやん。そうですね、あの浮きみたいな。そう、部位に絡まってるやつやん。養殖でもしてんの。そうそう、魚好きなんで。ちょっと魚のな、つながりで。あ、魚のな、はい、なるほどなるほど。あ、いろいろこの魚がテーマになってんねんな。そうそうそう。あ、なるほどなるほど。ちょっと魚、ちょっとよくわからんけど全部見ていこうか。うん、まだちょっといまいち納得できへんねんけどな。魚って何やろうな思って。
はい、これもね、ジョナサンマーカーですね。これ角落としてあるやつ。そこはちょっと大丈夫。とんがってない。ここ一個だけ暗いんですよ、このマーカー。ここは、あ、これ明るい、これ明るい。これ明るいね。うん、普通はこれね、とんがってるんですよね。はい、ここがこう、ストンって落としてあるのが、これね、やっぱね、こだわりですよね。で、メッキリングでね。はい、でこれなんでこれだけ飛び出てるの？他のやつもうちょい内っ側入っとね、はい、これだけ外出とり。ちょっとあれですね。ステイのミスか。はい、ミスですね。多分ステイが。他のやつちゃんとな、内っ側に入ったの、これだけ出とるな。ごめんなさい、内入る。これ、煽り開けたらグニャって曲がるパターンやんか。煽り開けることがない仕事なんで。煽り開けへんの？あ、ちょっと。何、魚屋か？そうですね。嘘だっけ。絶対嘘やん。そうですね。中華屋やろ？中華料理やこれ。めちゃめちゃこれフライパンみたいになってるこれ。中華料理や。え？換気扇みたいな感じ、ね。換気扇って。中華鍋の。美味しそうな中華料理やの。ちょっとあの羽付き餃子やろうと思ってこう粉が飛び散ったフライパンみたいになってるやん。もう裏側カピカピになってるやん。ステーがこうはみ出てると思う。これさ塗られてるぞ。ちょっとはみ出たステーまでペンキ塗られてるってこれ斬新やな。ステーもうちょい前につけたいけどこの変なステップがついとるで使えんかったんや。むちゃくちゃやんこれ。あんまボコボコなんで、あんまボコボコだ。いや面白すぎるやろ。この路線屋はホームに上がるステップって、これ何これ、これ何、それなんか下に車高とかついてんすよね、前の人がつけて、まだダウンライトのない時代に。あ、ほんまや、ほんまのとこにマーカーついてるもん。あー、でもそれも線がへー、あ、下を照らすように誰かがマーカーつけたんや。そう、ダウンライトない時代につけたんですよ。ダウンライトがないから、この角マーカーというか遮光灯みたいなやつを、遮光灯につけても、すごいな、これも。あ、ほんまに遮光灯や、フルハーフの。前の人の。前の人の、これ、泥よけ2枚つけて。1枚だとちょっと心細い。なるほどな。まあ、1枚やったらパターってこうな、まくり上がるから2枚つけるっていう、まあ、昔のやつやな。ああ、ほんで、これ、ボルトもこっちはボルト止め、テールはこっちはボルト止め、こういう化粧板のところにボルトが出てますと、こっちは出てへんと。ね、こっちはちょっと完成してるんですけどね。遮光灯は赤。バックカメラまで白く塗ってない？いや、あれは最初から白いですね。バックカメラって白じゃん、シルバーに？いや、あれ白いです。あ、白なん？なんあんの？へえ、いろいろあんねんな。ナンバーボルトはちゃんとオレンジで、ナンバーとは白。うん。ラニーオリジナルの、はい、レアものの希少性の高いタレゴム、当時もののちょっと、しかもこう裏側に巻き込んでタイヤの跡もつくという、うん、でこのスペアタイヤレスっていうこの謎の怪しい感じ、うん、重量が軽なる、何やそれ、積載がちょっと積載で、タイヤ灯は黄色の玉に変えて、はー、もう全部黄色やからね。このステンレスの、普段はつけないんで、普段マーカーなしでタイヤ灯だけ走ると、でケツの赤だけつけて横のマーカー黄色はなしっていう路線やスタイルで、はい、ステンレスのタンクやな、この一側面はペンキ塗っちゃうっていうこのセンスな。これなんぼブザーついてる、ここにもブザーついてるやん、キロリリーンって。それはバックしますの、あれですね。あ、そっちは非常位、いや右左で曲がります。ちょっと配線がちょっとちょっとやちょっと見せないむちゃくちゃむちゃくちゃやん、もう。はい、燃料タンクは LED で赤く光らしてると。はい、マフラーカバーもちょっと磨いてると。ちょっと磨いてる、天気晴れてるよこれな。流行りのあのミルクティーやろ、流行りの東京で人気のやつやろ。こっち泥除けないやん、飛んでいくん。あ、はしごサビサビやしなこれ。やばいやん。ちょっとなぜかそこだけ黒く塗られてるんですね、どこ？黒くなってるんですよ。お前何これ、シルバーじゃなくて黒なんや。で、中やばない、これ絶対バキいくやん、ね、腐りすぎやろ、こんなことなんの、危な。一応体重多分あると思うんですけど、ね、体重なんか80キロまで絶対無理やん、壊れるやん。
これ初雪を耐えれる？なんかあのウエハウスみたいになってんで。やばない。ベッド窓は？ベッド窓はこれ打ち出しのマルスじゃないやつ。ちょっと暗いな。この魚やな、こだわりの魚な。はい、タイ、タイ。魚が好きやからな。で、ワンマン島が。ワンマン島ね。これはもう公式グッズちゃうんですか、どこで売ってるんですかって言われるからね、リスナーさんに。ぜひ皆さん作ってくださいよ、ことで。なるほど。あれ、ワイパーついてるやん、ミラーワイパー。ちょっといいやつやん。そうですね。一応いいやつ。あ、そっか、椅子もいいやつやもんな、これ。椅子の柄ヘボないやん。これちょっとエグレードのやつやろ。走りの長距離用のやつ。全部この仕様？椅子は。そうです。確かね、半日仕様じゃないけど。ああ。エフロックとか。あ、そうなんや。へえ。さすが雪国仕様やな。これ、エアーの吹き出し口丸穴やん。リングけちりました、ね、リングいや、リングつけたら穴ちっちゃなんねや。くもんねんな、あれくもん好きや。あー、ギンギラトラック、安曇野急行。はい、これどこで買ったん、これ。いすゞの打ち出し。静岡の、おう、何でしたっけ、鶴ヶ丸船団。違う。マルスじゃないわ、トラックサポーター来。そうです。おー、さすが、あそこのショップはね、結構面白いのいっぱいあるからな。で、ヤンキートラック御用達のエアフレッシュな、ここずらー並べて、マーカーもハの字にして、で、ここにリベットいっぱいついたメッシュキャップ置いて、もう愛車はシャコタンオデッセイです、マンジーってやつ。ヤンキーヤンキートラックリスペクトしてんやろ。俺やたらとピンクやろ。えもうヤンキー仕様やろ。あかんやん。ヤンキーじゃない。いやいや、もうこれヤンキーが置くやつやん、これ。トラックのたまたま。うそやろ。急遽置いた。急遽何ヤンキーになってんの。グレた。やばない。もうここにこの芳香剤置いて、こうフロントカーテンひらひらつけて、横のマーカー全部ハの字にするの、これヤンキーやからね。ヤンキーのトラックやからね、これ。ヤンキーじゃない。ちょっとあのトラック野郎の魂薄れてるんちゃう。多分ちょっとね、やばいな。ヤンキートラックになってきてるやん。ちょっと構成して。あかんやん。もうこのミカブーゴの人にもらった鈴木工芸がちょっとすさんでしまうやん。申し訳ないです。いや、あかんね。やっぱ鈴木工芸の名前に恥じひんようにちゃんとやってもらわんとさ。はい、こっちのカバーはないですよと。はい、左側はかろうじてタイラップで止まってますよと。じゃあ自慢のこだわりのやつをお願いします。これはカビンですね、やっぱりいや、ちゃうやん。もっとお金かかったやつやん。それもそれやけど。そうですか。自慢のやつやったって。自慢のやつ。自慢のもう再三。ちゃう。それはそれどうでもいい。それ興味なし。サイさん、サイさんいつも言ってるやつあるやん。いつも言ってるやつ。どうですかね。こだわり検索。ウィンカーですか。ウィンカーはもうな、ウィンカーリレーはもう俺興味全くないねや、あれは。あれの良さが分からへん。そうラッパ。ラッパやな。ラッパ行ったって。ラッパですか。あ、ちょっと音出るから。大さん、音出えへんラッパなんかあんの。いいですかね。どうぞ。うっさ。やば、心臓止まる。これどこのラッパ。ハドレですね。ハドレ。なんぼすんの。いや、1万5千円。1万5千円。まあまあ、そこそこするっちゃすんな。やば。これな、ここのフェンダーが削れんねんな、イスズはな。だからちょっとタイヤをちょっとまだちっちゃくした。あ、そっかそっか。タイヤでかかったらもうすぐゴリゴリいくもんな。なんかタイヤちっちゃいな思ったわ。ほんであれや、ここ削れてて、ここ直すの嫌やから上からメッキ張ってる人もいるけど、それすらもうバキバキになってる人おるもんな。
イスズはこう、タイヤちっちゃくするの嫌やん。跳ねますね。跳ねるやろ、跳ねるしタイヤ用減るやん。メーカーは組まない。あ、車高も若干落ちてしまうやんか。なるほどな。じゃあ今回この車とお別れということで、次の車どうなるかちょっと楽しみにしてますんで、はあ、でそのルームランプをオレンジ色にして、もうシャンデリアつけてますっぽくするっていうのがこう、あのエコノミーチューン。はい、あ、なるほど、なるほど、なるほど。あとこのルームランプをオレンジにすることによって、こう離れて見た時にこう、あ、天井にリンゴシャンデリアついてんのかなっていう、こうちょっと大花束の生地がね、いい感じに引き立つという。はいはい。まあ僕的にはね、一番気になるのはあれ、風防の角っこについて、あのシャークアンテナ、あれ何、あれワンセグ、ワンセグ、いやフルセグと風防、フルセグ、いやあのアンテナはあかんやろ。いや、あれ後したっていうとこはないんで。いや、それつけたらあかんやろ。シャークアンテナつけ、もうこの車なあ、せっかく鱗とかこうなあ、全部黄色のレンズでガラスにしていい感じに作ってんのに、おう、せっかく中もな生地も張って、おう、いい感じやのにさ、おう、なんかこう、うん、ちゃんとアートトラックのルーツを極めてんのかなっていう風に見せかけて、このヤンキーの方向材とあのヤンキーのあの後ろのあの吊り下げスピーカー、ちょっとなんか若干ヤンキー入ってるやん。いや、入ってない。いや、ヤンキートラック大嫌いねんけど。いや、ヤンキーヤンキートラックみたいになってるやん。たまたまっすよ。たまたまか。ちゃんと渋いトラックにしたってよ。渋いトラックはこっち。そっちはええわ。ちょっとこれ。タイガースピス。大阪市乗り入れのステッカー吹っ飛んでるやん。次は何をやるんですか。まあ今のところは何も。もう完成。はい、今回はこういう感じ。なるほど。じゃあ次のトラックに行きたいってことね。はい、なるほど。じゃあ今後もどんどん次のトラックのね、仕上がりとか、今後の成長具合どういう風になるか。はい、やっぱね、楽しみにしてますっていう方多いと思うんで、ぜひともね、こういうな、ね、楽しみにしてますよとか、はい、やっぱりね、こういうパーツはちょっとダメでしたねみたいなね、ちょっとなんかこうヤンキートラックみたいなパーツついてましたねということは、ぜひともコメント欄の方でダメ出ししていただいて、はい、せっかくちょっとね、いい感じにね、ちゃんとトラックの作り方分かってんなっていう風に見せかけといて、こうちょっとヤンキーパーツはあかんわ。ぜひこのエアコンの水抜きホースなんで2本ついてるマジで1本やったら心細いとかあるん。1個はダミーですね。1個はダミー。1個ダミーですね。ダミーってなんだ、なんかいろいろとおかしいなちょっとなんか人と違うことやったろみたいな感じでミスってる感が結構多いね。そうですね。あ、何あれ、あの金銀パールプレゼントは何これ。このこのジュズは何これ。これは4個持ってきたのあるんですね。マジかよ。ちょっとピラーは生地貼ってほしかったな。そうですね、ピラーはやっぱいるわ。後ろ貼ってて前も置いてんやで。ピラーは絶対いるな。あんまちょっと上も置くかな。え、上アマゾンの上はちょっとそこは映されること。ナイトライダー、遠くからの見栄えがちょうどいい。いや、サンバイザーもカバーしてうちチャンネルで紹介したんやでさ。あ、昔あのドライブレコーダーつけとったわ。春日井さんの時あれついとったな。いや、うちはいい会社なんだけど。えうちはいい会社なんだ。福井貨物いい会社。どんなところが。とてもいいところ。ほう、例えば車に関してやっぱみんな車に興味あるから、うちのリスナーどんどん新車が入ってる。どんどん新車が入ってる。僕の方はちょっと、はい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 、
初めての、まあ、初めての大型なんで、まだ。なるほどなるほど、まあ、初めての大型なんや。なるほどね。いや、これからやっぱこうトラック乗りたいけども、やっぱこういろんなトラックあると思うねんな、仕事もな、はいはい、なんで路線屋なんか、なんで路線屋に行ってんのかっていうのをこうやっぱりこうみんなやっぱりこうトラック乗んやったら、はい、やっぱいろいろ違うジャンルがやっぱりみんな人気やんか、はいはい、うん、やっぱ一般とかの方がさ、いろんなとこ行けるし、はい、うん、やっぱな、はい、聖火とかの方がトラックもかっこいいし、はい、うん、なんで路線屋なんっていうのがやっぱこうポイント、やっぱみんな疑問のこれコメントが来ると思うねんな、なんで路線屋なんですかっていう。いやいや、そのことでしょうね、うん、うん、やっぱこれからトラックを志すやっぱりこう若かりしリスナーも多いから、うちはヤングな層がね、これから免許取ってトラック乗りますと、うん、でなんでトレーラーの免許まで持ってるのにあえてこの雪国の会社の路線に乗ってるかっていう、そこをちょっと僕も詳しく知らないんで、やっぱみんなそれ一番謎なんやと思うよね。なぜですかそれは。まあとりあえずいろんなことを経験してる方が、うん、あ、なるほどね、はい、いいかなと。なるほどなるほど、いろんなこと経験して、はい、ああなるほどね、はい、やっぱいろんな会社やっぱ行ってきてもやっぱ学ぶことはあるからね。そうですね、はい、なるほどなるほど、はあ、やっぱ非常に参考になりますね。挑戦してもらった方が確かにいろんなことに挑戦していただいて、はい、うん、やっぱね、聖火とかね、水産とかもやってる車多いから、ね、あの辺もあると思うんで、うん、まあ、やっぱ仕事もね、大概やっぱ気合も必要やし、そうですね、うん、でも車ももうみんなすごいやん、はい、やってるのもうがっつりやん、うん、何百万やんか、そうですね、うん、まあ、そういうなんかこうライバルの多いステージで考えたら路線やってライバルが少ないから、いや、まあちょっとこうこだわり見せたらおって、やっぱりこう一目置いてもらえるもんね、はい、うん、そういう意味ではこうライバルも少ないし、うん、どうでしょうねなるほどなるほど、ちょっとね、まあ、うん、じゃあこの仕事しててなんか良かったこと辛かったとこととかあれば。うーん、辛いこと良かったこと、うん、良かったことなんでしょうね。うん、雑貨とか路線をしてて、うん、雑貨路線な、うん、してて、もし貸し切りにポンと貸し切りに変わった時に、うん、例えばスポット的にどっかの、うん、他の会社の路線会社でちょっと荷物を積まなあかんとかあった時に、あーなるほど、経験してたら、はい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 、できるかなっていう予算もありますね。なるほどね、一般の業界で走ってても、まあ帰りの荷物とかでこう路線屋さんの荷物をもらった時にこう雑貨とか積んだことないわって、はい、あ、もう不揃いの荷物とかやったことないケースとかしかできませんよとかちごて、はい、もうパズルでいろんな荷物積んでいくことができるっていう、やっぱスキルが身につく、はい、大事やもんね、はい、あ、なるほどなるほど、そうか、そういうのが身につくっていうのがやっぱり大事ですね。悪いのは何でしょうね、あちこちに行けないってことですね、うん、定期。まあそうやね、路線はやっぱ安定して同じ仕事をこなせばいいんやろうけども、ね、いろんなとこに行けへんからね、あ、そこがやっぱデメリットやね。食堂とかはちょっと行けないかなっていう。そうやね、時間帯も時間帯や、やっぱ夜中走って昼間寝る仕事やから、どこどこ食堂行きたいなとか、どこどこの温泉行きたいなとか、そういうのがなかなかやりづらいと、はい、あ、まあ、そこがやっぱりこうね、あの路線や考えてる人はちょっとそこちょっと注意していろいろ考えてもらいたいなっていうことですね、はいはい、なるほど、非常に参考になるかなっていう風な意見も来ると思いますけど、じゃあ、 あのコメント欄にね、ね、こう路線や、ね、雑貨、ね、やりたいっていう風な、リスナーヤング層からやっぱりコメント来たらね、じきじきに返信していただいたら、ね、僕もやっぱ返信しますけど、まあ、はい、ちょっとね、見に来ていただいて、ちょっとアドバイスいただけたらなと思いますんで、はい、まあ、できる範囲でやってもらえたらなと思います。はい、される方だと思うんで。なるほど。いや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 。いや、僕はね、もう、一般しかわかんないんで、はい、一般、まあ、定期もちょっと走ってたけども、中距離やし、はい、うん、路線はね、やったことないから、うん、雑貨はまあ、周配で、いろいろ積んでたけども、二トン車でね、はい、この大型の路線で雑貨っていうのはやったことがないから、うちのリスナーでもライダーナイトさんとか、はい、雑貨のね、大手で路線やってる人もおるから、はい、うん、路線屋さんのリスナーさんもやっぱり応援してくれてるし、
うん、こうやってね貴重な意見聞けるのはやっぱりいい機会かなと思います。はい、はい。でもね、僕思ったのはね、やっぱね、すっごいボロいトラックとかが多いから、それ綺麗にするのって結構大変よね。そうですね、これもだいぶ一回切れてきたんで、うん、これももう腐り果てとってすごかったもんね、最初。あ、あと忘れてましたね、高折なんですよね、これ。高折はね、ほんまやね。そうなんですよ、なんか昔の名鉄みたいやね。ね、ポールの反物を積むことがよくある。ああ、近鉄物流とかも昔はこの高折やったもんね。ね、うん、やっぱ路線屋といえばこのやっぱ高折がいいよね、ダブルキャッチで。最近はもうね、番車でウイングじゃないのが多いけど、第一貨物とかもやっぱね、昔のウイングとか高折やからね。路線屋ももうなんか大手しか生き残ってないから、もうなかなかこういうね、路線屋の昔のこだわりっていうのが見れる機会が減ってきてもね、もう性能腹痛とかしか残ってないもんね。なるほど。汚い。いやいや、まあ、すごいな、ゴム垂れてるやん、ゴム取れてるやん。いや、これ水巻き上げてさ、なんか濡れるやん。そうですね、なんとかなんとかな。すごいな、いろいろとな。じゃあ、まあ今回はね、港町くろうと丸の、紹介ということで、はい、まあね、いろんな各部の紹介と、まあこだわりポイントとね、まあカスタムポイントとね、まあちょっと謎なとことかダメ出しとかいろいろしましたけども、まあね、業界とか仕事のね、話も聞けましたしね、ぜひともね、運転手目指してる方、いやいやね、福井貨物さんにね、ぜひ入りたいという方がいたらね、ぜひ入ってね、頑張ってもらいたいなと思います。はい、はい。便は結構あるんですか、全国は。やっぱ北陸の会社やから、やっぱね、路線って言うてもこう全国区じゃないでしょ。そうですね、関西、北陸関東。なるほど、北陸中京。ああ、なるほどなるほど。じゃあ、まあそんな長距離でもないですね。中距離ですね。中距離、なるほど。で、2箇所持ちぐらい。そうですね、2箇所。ああ、なるほどね。もう腹痛とかやったらもう何箇所も回らなあかんもんね。もう中継してんで、またそこで積み替えてもう一軒とかね、夜中もう何回積み回すのっていうぐらい走らなあかんもんね。そういうこと思えば、まだちょっと最初チャレンジするにはハードルも低いかなっていう。で、稼ぎも結構、まあそれなりにはつい、まあ、まあそうですね、まあそれはまあまあ内容的には見合ってる。まあ大手みたいにベラボーにもらえるわけではない。なるほどね。これ L の303って、これいかにもいい感じやね。このここに車番が入るのいい感じやね。これもう一個このドアの下のところにこの運行って入ってほしいね。種別のね、表示がやっぱり入ってこそ、こうやっぱ路線屋かなって感じがするんでね。なるほど。やっぱりね、こう一般の車とかしか見る機会がないから、やっぱこう路線の車ってこうなかなか目にする機会が少ないんで。どうでしょう、これ汚いんで。まあでも、まあ福井貨物も小牧支店とか結構クオンの今新しいのでね、メッキのついてるやつとかも入っとるし、まだよく知ってますね、それを。いや、小牧支店のね、ね、名古屋の小牧支店の福井貨物の営業所の前はもう多々通りますんで、多々通ります。その近くの喫茶店でめっちゃいいとこあるの、そこの紹介もやりたいなと思ってるんで、ちょっと機会あればね、時間あれば。いや、そこの喫茶店めちゃめちゃあんかけスパゲッティうまいのよ。ほんまにうまいね。それちょっと動画でやりたいなと思ってんけど、福井貨物の小牧支店に入ったらそこ行けるやん。そうですね、小牧支店に移籍したらええんね。いやー、まあ関西はいいんで。関西がええの、はい、小牧支店綺麗な車ばっかりで。そうですね。おちょっと僕もだけやったらあえて古い車にしたん。そうですね、だってっだってもうファイブスターギガとかもいっぱいおるもんね。そうですね、うん、とりあえず大型初心者なんで。ああ、そっかそっか、はい、なるほどなるほど。ベテランになってきたらどんどん綺麗な車乗れると。へ
回復してるんだ。改善すればどんどん。なるほどね。まあ、その点いいかもしれないですね。やっぱりね、めちゃめちゃ大きいとこ行ったらやっぱりもうずっとボロ乗らなあかんの線もあるから、その点やっぱりこうね、最初はボロに乗っといたら次はいい車もらえるかもしれんっていうのもやっぱりいいとこやんね、はい、なるほど。はい、じゃあちょっとね、質問とかね、分からへんこととか、いろいろ気になったこととかあればね、ぜひともコメント欄の方に書いていただきたいと思います、はい、でね、今後の、頑張りね、応援される方はぜひともね、グッドボタンの方よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあ今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。じゃあこの後ちょっと忍玉ラーメンで反省会ということで、はい、じゃあまたよろしくお願いします。ご飯ですか今から。え、今からご飯ですか。ご飯で腹減ってるやろ。ああ、僕のも食べて。まあ、たまたま食べてるやろ。アリソウミで。アリソウミで、あれ何食べたんや、エビプリ定食。あれ、朝昼やもん、あれ。朝も昼も食うてへんやんが、たまたま夜中に連れ込んだだけで、まだ夜の分は食べてないやん。なんなら、今食べて朝の分やって言うてもええやんか。解釈の問題。大丈夫、大丈夫。ちょっと太りました。え、太りました。いや、だいぶ太っとんな。体重何キロよ。107じゃん。 107? まだまだやな。え、107ってまだまだちゃう。もうちょい、もうちょいやな。なるほど。やっぱ路線やから太れへん、太らへんちゃう。一般やったらもっと太るんちゃう。そうですね。はい、もう一般の美味しいご飯。そうやな、はい、一般やってこういろんな食堂行ってこうもうね、グルメにグルメに走るようになったらもうバンバン増えるんで、うん、太りたくない人は路線、うん、まあ美味しいもん追いかけたい人は一般。やってもうて2日に1回は家帰れる。ああ、家のご飯食べたい人はやっぱ路線もいいかもわからんね。はい、お袋の味食べれないんでね、一般やってたらね。なるほど、家飯ラブな人は路線。なるほど、まあまあそれもねいいでしょう。いろんなね会社があって、いろんなねご飯が食べられて、まあそれもねみんなこっちがええあっちがええっていうのあると思うんで、それぞれね。なるほど、うん、ぜひ合う仕事を見つけてもらいたい。確かに、うん、やっぱ家のご飯食べたいから、もう長距離行くの嫌やで、やっぱねちっちゃい車でなんか配送しとこうかっていう人もいるぐらいやったら、路線で家帰れる仕事の方が大きい車も乗ってそれなりに距離も走れるし、稼ぎもついてくるし、ほんでまあ家のご飯も食べられるし、うん、やればな、そういうのにはやっぱりいいかもしれないですね、路線屋の仕事もね。うん、なるほど。はい、じゃあいろいろねメリットとかね、いろいろ特徴とか勉強になったと思いますんで、貴重な機会ありがとうございました。じゃあこの後忍玉ラーメンで3倍盛りラーメン食べてもらいます。いやいや、見られば定食でお願いします。あ、じゃあファンに一言。はい、一言ですか。何でしょう、何でしょう、何でしょう。何でしょう、これからもちょっとトラックをちょこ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 、はい、ちょこちょこと言わずがっつり期待してますんで、最近ちょっとイベントの方全然遠のいてるみたいなんで、またイベントの方でもね、はい、なかなか、はい、はあ、頑張っていきますんで、はい、お願いします。ありがとうございました。はい、はい、パンもらいました。デイリーのカブカブさんが好きなやつパンいただきました。スルスのパンじゃないけど、これなんやろ、フレンチトーストかな、フレンチトースト、カスタードか。へー、はい、
方は大変やな、あんだけぐるっと回らなかった。すごいな。トレーラーだ、楽々ぐるっと回れますよ、言うて。でっか見えんな、床が高いんかなんかこう、普通の車よりもなんかちょっと高さがあるように見えるね。はぁ、なんやあれ、事故うせやん、事故かいな、えらい偶然、なんで事故しとんの、こんなとこで。あなんやこれ、これ何、うーわ、うせやん、え、何キャリアか、どうしたん、あーこれいけるん、これいけるんけ、マジかよ、あむちゃくちゃやん、これいけへんじゃん、あーこれトレーラー、あれカプラー外れたんか、連結が、あーマジかよ、ほんであれか、ことか、車庫からキャリアカー出そう思ったら連結外れて落としてしもたんや、なるほどな、あれあかんわ、あの隙間際どだいぶ右寄せていかな通られへんで、マジでか、ちょうどあれ1台分進める幅が残っとんのがすごいやけど、あれ電気のケーブルやらとかも全部ブチブチちぎれとったから、あれつないでもブレーキ解除されへんパターンやね、エアーだけ繋いでもう電気の線繋がったらあかんで、あ、なんやね、どうした、よいしょ、どうしてんや、あ、ここを曲がるっちゅうの、あそこは曲がれへんで一個先まで行かな、曲がられへんで、曲がるやったっけな、何が、エアー行けたっけな、ここ曲がれへんで、ここ曲がれ、うん、そこのあれやろ、下くぐるっていうやろ、あちゃんがこっち行って、あ、左行って、ほんで あの橋の下くぐるんやろ、でこっち行きました、行ける行ける行ける、ここ左、うん、行ける行ける、最初それしていったの、そうそうそう、ホタルウィンカー、彼のこだわりやね、ちゃうやん、思ってないとこちゃうやん、ちゃうやん、これいけへんやん、うせやん、これちゃうちゃうちゃう、俺一個向こうやで、一個向こう行ったやん、ごめんごめん、これ言うの忘れてた、一個向こうやで、俺いけんのかな、これこっから、あ、いけるんかさっき行ったとこやん、思ってた、一個ちごだわ、夜やで、風景見間違ったわ、やっぱ蹂躙の動きすごいな、久々に後ろついてあんなね、グイって曲がるの見たけど、トレーラーってやっぱ全然ちゃうしな、夜やで、風景見間違ったわ、やっぱああやってケツがグイって踏んのもかっこええな、低床40秒やろ、また全然ちゃうもんね、動きが 4.5 高さ、よし、よいしょ、
修理やね、バック難しいな、ケツ振るからやっぱ。あえて斜めに下がっていくとどっちも当てにならへんもんな。ミラーで見えとって合わせていくってわけちゃうで。ところが彼は路線屋でホーム付けが仕事やからバックは得意かな。やけどあれやもんね路線はあんな前にカツカツちゃうもんね。そうそう、何回も繰り返してな、一発で入れようと思ったら当てるでな。なんでもせやけど、前にやっぱおるとね、ジューリーはねバック難しいよね。低床四軸よりも後ろのタイヤが前についてるんですよ。なんで軸がね、軸っていうかなんていうかね、こう切った時にこうグイーってね動いていくのがなんていうかな、支点になるところが角じゃなくて中心がグイーって曲がっていくから、角トラックかわしたか見ながら入れてくっちゃうわけにいかへんのよね、駐輪は。このルートで行ったらかわすよねっていうのに合わせていくっていう。はい、それじゃあね、カナダトラックステーション着いたんでね、忍たまラーメン行きたいと思います。え？まあでもあれが普通のやつやで。あれカプラー外れたんやろな、ね、繋がってへんのに出ようと思ったんやろな、そんなことなってますよいやあれ前あれ奇跡的に通れるようになってんのがあれまだ救いちゃう、うん、あれ繋いでも、もう電気のケーブルがちぎれてるからブレーキ解除できへんで、エアだけ繋いでも動かないの。そうそうそう、あ、まあ動けたらだってあんなことなってないけどね、あの、そうそうそう、あんな、なんか、うん、いやしかもちょっと、ね、後ろブレーキのバルブをもう強制的に解除してもらって動かすしかないよね、とかも持ち上げてレッカー、はいはいはい、はい、うん、あれはやばいわ、後ろ車乗っとったしなビヨーンなってましたよね、コード。そうそう、結構トレーラーはな、出発した時に後ろガチャンって落ちる時があんのよ、あ、繋がってへんかったら、はいはいはい、切り離したり繋いだりしたらやっぱりこうちゃんと繋がってるか見やんと。あれでもあっこから出ていったやつなんですかね、あそこ車庫した、ね、あそこ会社なんちゃう、ね、うん、怖いよ、ちょうど多分あれ通れましたね、あれ、まあギリやわ行けたら行けるんやろうな思ってさ、いや、まあ、行くしかない、浜は一緒っすか、おう、行くしかないや最初何が何やってるのか分からなかったし、あ、はいはい、おう、しかもちょっと行き出したところ、あー、かな、え、ここも行けつけやろ、ここもホームホームホームトラックステーション、マジレバニラ炒めなの、これも大体このスタミナ丼、スタミナ丼と忍たま醤油、いつもはな、うん、今日はもうさっきアリソウミで食べたからいらん、あ、これやろ、お前これやろ、メガ盛り忍たまちゃうこれちょっと二郎より多いな、ちょっと計2個、4個分ぐらいある、それ食ってみてや、えっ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 、食ったことないですか、レバニラ、ないないない、でもリスナーはこっちって言ってんで、いやいやレバニラマジで、じゃあ高評価多かったら次回これな、売り切れ、レバニラ売り切れ、あ、スタミナのも売り切れやん、ラーメンしか見るあかんやん結局もう3倍盛りこれやろ、それだから3倍盛りじゃん、メガ盛り忍たまってやつじゃん、これやろ、いやそんな無理でしょ、あ、どんだけでかい、2倍でしょ、3倍、麺の3倍じゃない、3人前や、特盛りにしましょうか、うん、ちゃんちゃん
これも餃子セット。餃子だけやな。目玉焼き定食はあんで、目玉焼き定食はあんで、これこれボリューム目玉焼き定食、なんかそばついてる、ラーメンか、金なんか入ってるわけね。金だけやったら財布いらんの。カード入れの方がいいんだ。カード入れ。カード入れはいらん。カード入れなんか持ち歩かへん。めっちゃまんない。どういうことだよ。星柄の湯ありますやん。あるよ。やば、めっちゃ年季入ってるこれ。どこっすか。足柄。刈谷や刈谷。うわあげるわ。これなんすか。うんでもな、期限切れ。いやいや、そう、期限切れ。期限切れ。これか。うそうや。年季入りすぎでしょ。え、歌丸そんなんでしたっけ。あれよ。僕そんなんなかったっすよ、歌丸。絶対期限切れやから。何買ったらこんな一気になるんですか。取り付け取り付け。あ、行くことないっすわ。何なんですかこれ。絶対牧野原か。シャルマン、シャルマン。普通に溜まってますやん。もう23年かあと27年までするんですよ。アウト。どこっすかね。白い新風だ。31年ともわかんのじゃん。今年ちゃん今年もう終わってますよ。28日。まさに歌丸いけますよ。歌丸いけますよ。どうなってるんですか。住んでるし人数なってそうはいけるでしょ。日数はこれ最近なんでしょ。かな。一等最近やで。どうだよ。うわ、すっげえ。てか日装僕なかったし。めっちゃ風呂入りますよ。だから金なくなっても入れるように風呂だけは風呂のカードだけいっぱい作っとかんとか。そういう人いましたわ。やろ。僕も知り合いで燃料を入れるのにプリペイドカードを月末あったらお金なくなるから給料日のその日にチャージしといて。そういうこと。そういうこと。それが一番大事だ。通勤できるのだったら困るから。そういうことで。そうです。まだまだ財布は減りませんや。分けましょうよ。絶対使うやつある。使うねんて。絶対使う。分けてどうすんの。チャックのとこ潰れてますよ。もうこれはもうしゃーねん。何潰れてる。値打ちありすぎでしょ。10年以上潰れちゃう。10年のとこちゃうの。長持ちや。で、4つ5枚そのデカさ、それ何なのね。
手置いてや。エスパー。こっちも端まで届くもんな、手が。届かないですね。って思いますね。でかいな。やば。明らかに大きさが違う。すごいな。卵はちっちゃく見えますね。え？卵はちっちゃく見えますね。ほんまやな。なんかそれな、大鍋みたいやで。鍋やん。どんぶりちゃうやん。ここまででかいのがあるんですよ。これででかい。ちょっと俺忘れた。こんなん絶対壊れんわ。うん、うまい。え、流行りのタピオカやろ。無理つまる。それ何なん？わからんです。初めて。200円？ドクターペッパー的な味らしい。ああ。レッドブルプラスドクターペッパーみたいな。マジで？俺もモンスターエナジーでええわ。いろいろ出るたびに飲んできたけど、もう新しく挑戦しようと思わへん。結局モンスターエナジー以外は。はい。ああ。帰りましょう。また乗ったでしょ。帰りましょう。帰りましょうか。しなんて？仕事のしすぎ？かっこいいこと言うな。サラリーマンやん。悲しいやんこれ。何それ。